はい、皆さんこんにちは、アシアです。今日は皆さん、あのお待ちかねの企画をついにやりたいと思います。久しぶりにギャルメイクしてみました。はい、昔ね、私の昔の動画見てもらえれば、結構つけまつげつけたり、アイメイクが濃かったり、リップメイクが薄かったりっていうのはね、あのいわゆるギャルメイクね、そういうギャルのね、モデルとかショップ店員に憧れてそんなメイクしてきたんですけど、まあでもある時はそのメイクはもうしなくなった。で、今は普通にナチュラルで、今日はね、一応こう薄くね、メイクしてるんですけど、ここからギャルメイクに大変身をしたいと思います。話しながらメイクの方を進めていきたいと思います。本当に多分5年以上ぶりにこれをやってみたいと思うので、自分もすごいどんな感じになるんだろうっていうのは楽しみなんだけど、まず始めるのはアイシャドウから。一応今はアイシャドウしてますけど、結構、ピーチっぽい肌なじみのいいベージュピンク色カラーで、ギャルメイクをしていた時、その時代はよくなんかピンクっぽい紫っぽいアイシャドウが好きで、今ちょっとそっち持ってないんだけど、こんな感じで魔女魔女のこんな色のアイシャドウを塗っていきたいと思います。メイク動画って難しいね。鏡見ながら、鏡にフォーカスがいっちゃうし、この上に紫をのせていきます。見えるかな、結構がっつり紫ね。あの時本当に紫とピンクと黒で、今全然こんなメイクはしないっていうぐらいなんだけど、やっぱりカメラで映るメイクと普通に自分が見えるメイクって、カメラの方で分かりやすくするためにだいぶ濃くしないと多分分かりづらいからね。ちょっと今大げさに。んで、もうちょっとピンクも出してみようかな。このトゥーフェイスのパレットからピンク、分かりにくいけどピンクっぽくもなりました。いかがでしょうか。そしてアイシャドウの次にアイライナーもさらにね、濃くしないといけないので、昔と同じ使ってたこのラブライナーっていうアイライナーです。これをね、今ちょっとだけブラウン引いてるけど、これは黒です。で、結構がっつりね、もうこの目頭ぐらいから結構徐々に塗っていきます。多分昔アイライナーすごいがっつりだったっていうのも、あのつけまつげつけた時にそれがよりナチュラルに見えるためにそうしてましたから、最近はね、まあ、つけまつげ本当につけてないので、ほう、こんな感じかな。こんなアイライナーもう派手、最近全然こんなは引かない。はい、両目できました。すごいね、昔変なやり方をやってたんですけど、あの上のアイラインは黒で、下のアイラインをブラウンで引いてた。今は上だけブラウン効いてるけどって変だけど、なんかこういう風につないでったような感じにしてた。もうちょっとあの時長かったかな、なんかこういう変な感じ今見ると超変、なんか舞台メイク的な、宝塚的な。多分これもうちょっと長くしてこんな感じかな。で、この上につけまつげをつけますけど、本当に最近つけてないのでできるかは分かりません。あ、じゃあちょっとこのあとここにつけまつげつけるけど、先にチークをベイビーピンクみたいな色のね、カメラ見ながらやってるけど、ああ、まあまあ結構それっぽくなって、いやカメラで結構ね分かりにくい、これチークはね。今カメラの明るさをね下げてみるけど、そっちの方が分かりやすいかな。アイシャドウとチーク、こんな感じになりました。リップはね、当時の写真見てもらえれば結構ヌーディーなカラーが多かったんだけど、
そのリップも今はね持ってないので、なるべく近いものでこれはどうかなと思って、これはマックの、Please Me っていう色でマットカラーですね。昔は本当にとにかくアイメイクが強くてリップが薄かったので、その時代に合うかなと思って、昔本当にそういうの多かったのかな。最近のメイクは本当に私はあの唇を派手にさせたいけど、今マスク生活でね逆にアイメイクちょっと濃くしたくもなっちゃうけど、はい、こちらのリップ塗ります。はい、どうですか。ちょっと当初はさらにヌーディなカラー使ってたから、これは結構ピンク寄りの色だけど、まあこのメイクには似合うかとは思います。では最後ラストはつけまつげ。この動画だけのためにこのつけまつげ買いました。アザリアと一緒にドンキで選んでもらっても、アシアはこれがいいってアザリアに言われて、まあじゃあこれにしよっかと思って、これはセクシーDUP の、つけまつげとつけまのり、本当にこのためだけに買いました。これも1000円ぐらい、これも1000円ぐらい、かなりねお金かかっちゃう。まあつけまつげはこんな感じで、目尻にボリュームがあるタイプにして、まあ割とナチュラル、ナチュラルではないか今はもうナチュラルじゃない。これは果たして5年でつけまのつけ方を私が忘れたのか、5年が経ってもできるのか、皆さんどう思いますか。あ、このつけまのり出た、思い出した。なんかこれ塗ってなんか色が変わったらつけるっていう、そういうあれですね確か。うわー、つけまつげうん、懐かしいっていうか難しい。つけまつげつけるのね実は結構難しいの、結構簡単ではない。で私はね結構つけまつげつけるのをそれできるまでに時間がかかって、本当につけまつげ初めてつけて出かけた時に駅まで歩いてる間に取れちゃったのででそのノリをふふ、このノリってわかりますか。若干なんかねムーンストーンみたいなちょっと青みの入ったそんな感じなんだけど、これが透明になったら、透明になったらだっけ、青になったらどっち、わかんない。でもちょっと待つので、ちょっとフーフーして待つの、それだけは覚えてるでこれあのなんかピンセットでつけるけど、そのピンセットもないので手で頑張ります。多分才能はね、才能はきっと覚えてるから、私のこの手が全部覚えてることにかけてつけてみよっか。んーつどう、お、いけるかも、いけるかな、これはいける。すごっ、できた、一瞬でできた、すごい。この才能がね5年経っても忘れない。いい感じじゃないですか、すごく。かわいい。普通にこれがいい。濃いけどね、濃いけどかわいい。多分カメラで映るのと鏡で見えるのはだいぶ濃さのレベルが違うと思うけど、例えばあのなんかレッドカーペットとかどっかの記者会見かなんか知らないけど、どっか誘われたらこれぐらいのね舞台に立つあの感じぐらいだと、これぐらいのメイクでもいいんじゃないですかね。じゃあもう一個、もう片目つけますね。すごい、私すごい、本当に私がすごい、私の才能がすごい自分で褒めなきゃ誰も褒めてくれない。つけまをつけられるようになるまでにどれだけ苦労したか今でも覚えてるから、本当に難しかったから、それをやっぱり忘れないっていうのは私です。でも本当にね、昔はこのつけまってみんなつけてたし、なんかそのギャルモデルとかショップ店員さん結構好きな憧れの人たちとか結構みんなつけてたけど、今はですね皆さん、あの松江区なんですよ。松江区が今普通で、あの日本人の女性ね結構まつ毛すると本当にアイメイクしなくてもいいぐらいって話聞いたけど、私はねこのまつ毛の色、多分髪の毛みたいな色で明るいのでちゃんとあの
根元を染めてからじゃないと、ただまつげ黒いのつけちゃうだけだと黒とこのアッシュ色のミックスになるので、それじゃ変なので、だからつけてない。あ、できたできた。左右もほぼほぼ対称、ほぼ、え、すごい、できたできた、できました。皆さんどうですか？なんか思ったより濃くもないかな。やっぱり昔もうちょっとなんかなんかもう忘れたやり方、昔もうちょっと濃くしてたのかもしれないけど、今はこんな感じです。え、普通にいい感じ。普通になんかお誕生日だったり何か特別な日にこれぐらいねつけましたりとか、アイシャドウも濃くしたりしてもいいんじゃないかなと思います。やっぱりもう綺麗めになっちゃったから、あまりケバいメイク、ケバいって言ってもねあれだけど、そういうメイクもできなくなっちゃったかもしれない、私もね。でもある程度再現はできているけど、今の自分にある程度合うような感じもします。皆さんいかがでしょうか？こういうメイク普段もしてほしいですか？動画撮るとき、まあ、たまに本当にねつけまつけてもいいかもしれない、せっかく買ったし。はい、こんな感じで久しぶりにギャルメイクしてみて、皆さんいかがだったでしょうか？もし気に入ったら次回は、髪の毛も巻いて、そして全身ギャル服にして、ミニスカート履いてハイヒール履いて、そんな全身コーデの動画も作ってみてもありかなって今思っちゃいました。はい、作ってほしいのであればぜひコメントでそれを教えてください。では本日もご視聴ありがとうございました。パカパカ。